この度お別れしました。社会人になってから1年以上、楽しい日も辛い日もずっとそばにいてくれた。けどもう我慢の限界です。食費が高いからもうコンビニ弁当とはお別れしました。はい、誤解させてすみません。コンビニ弁当をやめた話でした。というわけで今日も彼女に会いに行くために節約できる冷凍弁当を作っていくよ。今日のポイントはひき肉をハンバーグみたいに塊で焼いてビールに煮込む。冷凍弁当にしてからランチで暑い中列に並ぶストレスから解放されつつ月1万円以上も節約できるようになった。そんな冷凍弁当を紹介しているからフォローして真似してみてね。